さあ今回はですね、6月7日のね、巨人戦のね、交流試合というわけでですね、はい、もうね、またしても雨で、そしてね、織姫でというわけでですね、なんか雨ばっかりなんですよね、俺がいつも試合は。で、今回織姫でというわけでね、女性客もいっぱいで、なんか競馬のなんかコラボ企画でなんか当たったら T シャツもらえるっていうやつやってましたね。うん、なんかウェットティッシュが入ってました。これ結構キャンプとかに使えそうですね。あ、キャンプってアウトドアの方ね。はい、今回の先発はソタニというわけですね。あんま新人のソタニね、何回か登板してんだけど、やっぱね、うん、どうしてもね、やっぱ安定して、やっぱ新人だからね、まだ体もキャシャやし、もうちょいね、体つきも良くなってね、あのいい感じで、あとスタミナもね、増やしていけばいいかなと思ってます。まあ、あとはね、もうバスを組めばいいんじゃないですかね。バスとかもどれだけね、試合で投げれるかというのも、2軍も1軍も含めてそうですけどね。いやー、この時の巨人ね、ほんと強かった。もうね、うん、まあその前にね、まあスタメンで言うと足立がね、復活してきてね、はい、足立が復活してね、もうほんと久々の足立の応援歌歌ってやりました。4年ぶりぐらいじゃないかな、3年ぶりか。うん、でもその後のね、リリーフはね、ちょっとどうしたもんかなと思って、うん、まあ、巨人もすごかったけどね、うん、なんか大城が3弾で、ウォーカーがね、ソロホームランというわけで、もうビール飲みながらもう、ふざけんなこれやろって思っちゃいましたけどね。まあ、あのその後の、ね、リリーフだと小木田、漆原、近藤のこの3人がね、特にこの漆がね、めちゃくちゃ打たれたんですよ。だからその時に、大城からスリーランホームランを打たれてるんですよ。ソタに負け投手になってね、結果的にはね、0対10で負けてしまいました。あ、最後にね、ガガスペシャルのね、お二人とね、写真撮ってもらいました。いつもね、得点帝国とかそこら辺の応援歌いつも立ってますよ。ライブも見に行ってますからね、本当に。いやー、まあ負けたけど、まあいい試合でしたね。でもその後がね、ちょっと結構、その次の日ね、まあ昨日なんだけども、それもね、もうまさかの、ね、延長戦で6点も取られるとは思わなかった。大丈夫か、オリックス。